27名の準備をしろ。エッジシールドは開けろ。配置につけ来い。防御シールドを張れ。防御シールドを張れ。なんだ。オルデラーンがあった場所に侵入した宇宙船を拿捕しました。モスアイズリー宇宙港から逃走した船と特徴が一致します。例の設計図を姫のために持ってきたのかもしれませんな。あの小娘にはまだ利用価値がありそうだ。パーツ装置の調整バルブ1、5、7を開けろ。誰も乗っておりません。飛行記録には船を放棄したと記されていて、脱出カプセルも一つ残らず発射されています。ロボットはいたか？いいえ、一緒に脱出したものと思われます。スキャニングクルーに船内をもう一度徹底的に調べさせる。はい。何かを感じる。長い間忘れていた何かを。急いでスキャニングクルーを呼べ。船内を徹底的に調べる。二重床とは考えたね。密輸品を隠すのに作ったんだが、まさかてめえで入るとな。しかしお手上げだ。脱出できてもトラクタービームに捕まったら同じことだぜ。わしに任せなさい。任せろ。どうかしてるぜこのじいさん。そのどうかしてるじいさんのおかげでまだ生きてるんだぞ。111番111番第3ステーションへ。あと頼む。何か発見したら直ちに報告してくれ。よし行くぞ。おい、下の2人、ちょっと手を貸してくれ。